ごめん、ゆうくちゃん、無事だ。あ、かぼちゃ、かぼちゃ。あ、くしゃみ出そう。助かるな。ごめん。たまにびっくりしたね。ごめんね。くしゃみだよ。ただのくしゃみだよ。よいしょ。ちょっと待ってね。更新。鏡を合わせにしようとするとくしゃみがあ、失礼しましたのじゃ。くしゃみです。お、ちょっと待って、喉が。あ、くしゃみです。あ、くしゃみ。ごめんなさい。助かんないで。助かんないで。くしゃみしそう。はあ。助かんな。いやー、これこっちから行きたくねー。顔についてありくしゃみ。見せられなかった。見せられなかった顔についてる。ごめん。それを貼って怖い話をツイート。エトラさん、マリ大事なお話してるの。ごめんなさい。くしゃみでしょ。くしゃみ出た。おやすみ。